どうも、ちゃんみえです。ツイッターかな、ツイッターで見た動画ですごくやってみたいことがあって、普段、ココさんが犬の餌を食べてるんですけども、片方の手に少量を入れて、もう片方の手に多めの餌を入れるんですよ。それでどっちがいいって選んでもらって、量が多い方が匂いが強いと思うんですよ。でうちの愛犬は、どっちを選ぶのかをやっていこうと思います。はい、じゃあココさん、ちょうど今ご飯の時間帯なので、これでねご飯もあげていこうと思います。じゃあココさん、匂いだよ、匂いだよ、起きてきた、よしよしよし。じゃあココさん、今日はですね、はい、君の優秀さを試す時が来たんだ。いいですか？おー、いいね、いいね。じゃあちょっとココちゃんに見られないようにあれするから、ちょっと待ってて。いきますね。じゃあ、一方はこれぐらい。で、もう一方はこんな感じで。あ、もうちょっと。これしようか。これぐらいしようか。これでやっていこうと思います。さあ、どっちを選ぶかな？いい子にしてる。あ、そうですね。はい、いい子ですね。どっちですか？どっち？あ、こっち？わー、えらい！おー、すごい！頭いい！ちなみにこっちはこれでした。あ、こっちはなしこっちはなし。さすが犬は嗅覚が優れてますね。匂いが怖かったんでしょうね。じゃあこちらの残りの餌を使って、私アマゾンでいくつか買ってきたんですよ。おもちゃを、飼育菓子っていうんですか、あ、飼育おもちゃ、これかな。よし、じゃあこれを使って遊んでいこうと思います。どうやってやるんだろうか。今これ蓋を開けて餌を入れたところなんですけど、ここに穴が開いてるんですよね。でここからこう上手に転がしていくと、この穴から出てきますよっていうものだと思うので、餌何個ぐらい入れたらいいんだろう。ちょっと入れて遊んでいこうと思います。こんな感じかな。よし、気になるね、気になるね。こんぐらいで出るかな。もうちょっと広げようか。これぐらいでいけるかな。よし、じゃあこれでやってみましょう。興味はあるね。ご飯の時間だもんね。じゃあこれで蓋を閉めて、よし。あ、ここから匂いが出るようになってるんだ。出るかな。しこちゃん、こういうのやるの初めてだもんね。じゃあいきます。いや、どいしょ。あ、もうポロポロ出てる、ポロポロ出てる。待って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 、ゲームは開始してないぞ、こうちゃん。ちょっと、思ってるのと違う。ちょっとポロポロ出ちゃう。ポロポロ出ちゃう。ポロポロ出ちゃう。ちょっとこれは簡単すぎる、簡単すぎる。私が出してどうするんだ。よし。あ、こうちゃんいいよ。どうぞ。よし。いいよ。まさかの。こちゃん、ここに餌入ってんだよ。はい、いいよ。こうすると出てくんだよ、こうすると。動かすと出てくんだよ。どういうこと？遊ばないか。ここに、そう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 。こうすると出てくるんだよ。お、出てきた出てきた。お、すごいすごい。ここにあるよ、ここに。休んじゃう。
自分で刺さないの。そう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 、そういうことそういうこと、そういうことそういうこと、そういうことそういうこと。あれ出てこないね。でね、お出たじゃない、こちゃん出たよ。ほら餌出てるよ、こちゃん。ほらここに餌出てるよ。気づいてないのかな。お、見つけた見つけた。あ、すごい、夜を掴んだみたい。出てこない。遊び方わかるね。出たよ、こちゃんもうちょっといっぱい入れてあげたらもっと簡単に出るんだね、きっとね。あ、出た出た。あ、すごいすごい、学習したね。多分あと1個ぐらいしか入ってない、こちゃん。ラスト1個今めっちゃ高かった。猫みたいになってるけど。あ、もう一個あった、もう一個あった、こちゃん。いや楽しいねこれね。ラスト1個は難しいか、これは。あかんだあかんだ。あ、すごい楽しそう。これ穴を広げてあげようね。これでも多分簡単だよ。あ、出た、出しちゃった終わり。はい、実はアマゾンでもう一種類の、あ、もう餌出ちゃった、もう一種類のおもちゃを買ってきました。こんな感じで穴が開いてて、ここから餌を入れるんですけど、ちょっとうちの愛犬上手に遊べるかな、やってみます。はい、どうぞ。さあ、うまくいくかな。そう、その中に入ってるさあ、わかるかな。あ、そう、すごい匂いの出所はわかったみたい。さあ、そこからどうやって取る。舐めとるめっちゃ舐めとる。やっぱ最初遊び方がわかんないみたいだね。これをどうすると食べれるかな。そこからじゃ無理だな、ココちゃん。すごい、お座りしてヒントを教えてやろう。これをね、転がすんだ、ここ。ほら、出たよ。転がしゃ出るんだ。さあ、いけるかな。動かすんだよ。このこっちの この穴からも出てくるんだ、こっち側の穴からも。こうさん、こうじゃん、こうさん。これ難しい。さあ、どうするんだろう。おおおお、できた。あ、できたできた、いいじゃんいいじゃん。お、分かったみたい。そう、動かしたら餌が出てくるんだよ。お、縦にした。あ、でもあとちょっとじゃない。あ、なくなった。できた。ラストはこれ買ってみました。ハーツデンタルボーンベーコンフレーバー、飽きずに噛めて歯の汚れを落とすっていうやつ。あ、美味しいベーコンの香り付き。あ、ほんとだ。あ、香ばしい、甘いベーコンの匂いする。めっちゃいい。ちょ、こちゃん、これで遊んでみよう。どう、いい匂いするよね。いいよ、よしよし、はいよ、はい。あれ、あ、甘がみみたいになってる。お、お、お。
あ、すごい噛んでる。噛んでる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 。持った持った、ここじゃん。持った持った。綱引きだ綱引きだ、ここじゃん。お、力強いな。お、お、すごい、めっちゃ噛んでる。いいね。お、お、手使われた。落とされた。噛み心地いいのかな。お、気に入ってくれたかな。舐めてる。やっぱ美味しそうな匂いがするんだろうね、きっと。ね、すごい両手使ってる。おお、気に入った。いいね、楽しそうだね、それ。ちょうだい。えい。あ、ダメだ。お、もうくれない。あ、持ってった。あ、帰ってきた。あ、どこ行った。行った。気に入ったの。気に入ったらしい。よかった、気に入ってもらって。はい、というわけで今回はAmazonでココさん用のおもちゃをね、何個か買って遊んでみました。なんか遊び方も覚えてもらって、またね、面白そうなおもちゃを見つけたら遊んでいこうと思います。高評価のボタン、チャンネルのご登録よろしくお願いします。 Twitter、Instagram いますので、ちあまみやで検索フォローよろしくお願いします。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。負ける負ける、あー負け、あー負けたー。